かが、なんか画面固まりました。画面固まっちゃった。帰ってこれてるかな。アプリがフリーズしました。お知らせしようと思った。あのね、2月10日に私のバスツアーがあるんですけど、その同じ日に 2.5 期生のコラボカフェのイベントもあって、もしバスツアー行けないけど、バスツアー的の日程1日は厳しいけど、短時間なら予定空いてるって方がもしいらっしゃったら、ぜひ 2.5 期生のイベントも、ちょっと待ってね、くるくるの投稿をチェックするね。これか、コラボカフェ2月10日から2月18日東京ドンレミアウトレット上野駅前店で 2.5 期生のニューウェブプロジェクトとコラボのカフェがあるんですけど、期間限定で、でその初日の2月10日にメンバーが、 2.5 期生のメンバーが登場するらしくて、そうだから、もしバスツアー夕方とか夜までは厳しいけど、短時間なら空いてますって方がいたら、ぜひ 2.5 期生のカフェ行ってみてください。なんか、あっちも来てこっちも来てってお知らせするの、なんかこっちは申し訳ないんですけど、もし予定空いてたらぜひ。そうなんよ、2月10日だから、ちょっと本当は 2.5 期の方が本命なのにみたいな人いたら本当にごめんなさいなんだけどね。 2.5 期が本命なんだけど、高崎愛子も好きだから高崎愛子行くのに 2.5 期行けないじゃんみたいな言われたら、もう本当にすいませんしか言えないんですけど言えないけど、分身できる人は分身してほしいなあ。そう、ぜひ2.5 期生今ね9000人ぐらいいってるらしくて、チャンネル登録あと1ヶ月で1000人達成したら昇格できるので、まだチャンネル登録してないとか YouTube のアカウント新しく作り直してから登録し忘れてたって方がいたら、お忘れなく登録お願いいたします。そう、あとちょっとだからね、お願いいたします。こんにちは、2月10日。あ、瀬戸内本音ご飯もあるのか、2月10日って。待って待って、めっちゃあるやん。じゃあ高崎彩子も好きだけど、千穂さんも好きだし 2.5 期生も好きって人も、はあはあはあ、待って、みのりさんとりこちゃんのオンラインお話し会もある。え、どうしよう、バスツアーの人がさ急になんかお話し会始めたら気まずいんだけど、富士急でさ、超気まずいやん。面白いけど、でもいそうじゃない。楽しみ、楽しみです。ジェットコースターからやばすぎ、うわーって。いるの。面白い、確かにバスの中でね。パセにも参加したいな、そんな割り込みたい。やっほー。受付の時にさ、メンバーに見せるものはありますかって言われてさ、あ、高崎彩子見せたいです。おもろい。
そっか、この日めっちゃ盛りだくさんだね。じゃあ STU ファンの皆さん、今週末は、あ、僕隊もあるのか、日曜日。日曜日僕隊あるよ。スペイベで広島当たった人、僕隊、あ、東京か、東京なのか、日曜日は。そっか、東京のやつだった。この会場ってあれですよね、 PR 舞台のシーズン1が定期公演してたとこだよね。ほうほうほう。ちなみに明日は池田ゆらちゃんの二十歳のお誕生日です。おめでとうございます。そして来週の月曜日はしみさらのお誕生日です。おめでとうだね。ねえ、ノイミーさんとか出てたよね。ねえ、シーズン1の時ね、わあめっちゃいいなと思ってたもん。私は配信で見てましたね、その時は。そうね、2月生まれ結構多いですよね。2月の生誕とさ、卒業公演とさ、どうなるんだろうね。3月もしかしていっぱい公演するのかな、ユニットかな、課外活動かな。毎回公演お願いします。大木さんが卒業する前にお願いします。研究者の17日知らなかった。え、嘘、東京のやつもう完売してる。落選の人いたから多分完売してるっぽい。こんにちは、こんにちは。3月もお誕生日いますっけ。結構ね、3月はさこ、ちほさん、あかりんさん、りこちゃん。3月も結構多いかもだね。2月も多いね。まあ、ひなさん、いけこ、しみさら、みちゅさん、さらちゃん、ひなさんね。生誕生誕、でもツアーも始まるのでね、皆さんツアーの予定も開けといてください。お願いします、よろしくお願いいたします。ツアー4月から始まるから、もうすぐ来ちゃうよ。すぐ始まっちゃう。ツアーのスケジュールは7周年ツアー、検索。ツアーね、4月の神戸から始まります。4月28日日曜日、兵庫県神戸文化ホール。5月11日香川県レクザムホール（香川県県民ホールの大ホールで）、翌日の5月12日日曜日に愛媛県愛媛県民文化会館メインホールで、1週間後5月18日広島文化学園 HBG ホールで、次の日が山口県周南文化会館、周南市文化会館で、6月の1日徳島県阿波銀ホールで、次の日が岡山芸術創造劇場晴れの輪大劇場です。 2days とかが続くんかね、移動して公演って感じですね。
香川、愛媛が連続、広島、山口連続、徳島、岡山連続って感じで続くから、もしこっちもこっちも行きたいってなったら、ハンナ、ヒナも一緒に移動することになるかもな。パセリどこ出るか分かんない。全部出るのか、このなんか16人ごととかに出るのか、まだそう発表されてないので、全部出たい気持ちは、気持ちは全部出たいね。香川でうどん食べたいうどんリベンジしたい。この前食べれなかったから、うどんリベンジ。うどん食べたい方はぜひ香川で、とか全部難しいよって方は、なんかこうここは特に誕生日が近いからここ行きたいとかがあったら、ぜひ予定を開けておいてください。お願いします。ねえ、マイカーも一緒にツアーの前座とかでいいから、マイカーとかさせてください。マイカー、私マイカーのことが大好き。大きさ卒業しないで、マイカー、やだよ。離れ離れなんてやだよ、想像できない、やだやだ。マイカーマイカーマイカー、私の居場所がどんどんなくなってしまいます。 PR 舞台も終わって、マイカーも解散とかになったら、もうあーあーってなっちゃうから、オキさん卒業したらマイカーだけは来てほしい。こんにちは、みんなも、もしマイカー公演があったら一緒に盛り上がりましょうね。2時になっちゃう。なんかさ、あのユミリンさんが卒業する時も、ホモタンさんが卒業する時も、ミホが卒業する時も、マイカーは卒業サイドないのでって言って、なんか ST は卒業したらマイカーだよみたいな言うけど、一回も卒業後に出たことない来てよ、なんでよ、来てよ、そう来てくださいよ。卒業制度はないと言いながら、そうないんですよね、出てないんですよねとか、沖さんお願いします。足りなくなったら、もう足りないよ。沖さんが卒業したら6人になるから、ギリだよギリ。6人公演なのに6人になっちゃうから、3期生に入ってもらわなきゃ。あー確かに、アーナの卒業公演マイカじゃないやん全然来てよー。10年後、え、10年後ノアピね、まだね、私より若いよ、14歳とかだよ、ノアピ10年後でもね、恐ろしい。一周違うって、干支が一周違うって思えないですね、ノアピ落ち着いてて大人っぽいから。やだよマイカー、もうとっても寂しいです。そう若すぎ、本当に若すぎだよ。そろそろ2時になっちゃうから、お別れしましょうか。みんなと付き合ってくれてありがとうございました。また夜配信で、夜は22時以降になると思います。よろしくお願いいたします。もしもう自分は赤ちゃんだから、もうその時間は寝なきゃですって人がいたら、あのまた明日でも
自分はちょっと夜更かしして反抗期ですって人がいたらぜひ夜配信で。キョンシュさん、クッキーありがとう。よろしくお願いします。あ、バリバリ起きてる。ほんとルサイチさん、チョコポップありがとう。では男女見ます。ちょっとお昼ずれての配信で見に来てもらえるか不安だったけど、ありがとうございました。お話し相手になってくれて。では行きます。13位しゅんちゃん、12位中田さん、11位いっちゃん、10位陣内さん、9位みうらっちさん、8位としきさん、7位みつさん、6位いもけんぴさん、5位えりおさん、4位くわどりさん、3位しんいちさん、2位しゅんさん、1位まぽすさん、ありがとうございます。お、鼻うがい成功だって。よかった、ありがとう、見てくれて。ではまた夜配信で会いましょう。バイバーイ。見て、裏地が可愛いの、裏地が可愛いから見てよーの、バイバーイ。バイバイ。